肉の色が変わってきたら消えるんだって。そんな焦なくていいっぽい。いつもあれだけど安田流で。じゃあどうぞ安田流。うわすげえもやしの量だな。これがタガホルモン鍋だそうです。鉄板の形が独特ですね。昔はセメント袋でやっていたそうです。キムチとか入れる？まだいい。じゃあ閉めますよ。はい。よいしょー。ひたすら待つ。